ラフ積みっていう積み方です。グラフっていうのは崖っていうのを指して、ここに土だとか砂だとか下に沈殿させて上積みを奥へ流していく。深さ6メートルある。でね、お水がね、今1メートルぐらい溜まる。扁平って大い隠すっていう意味です。中央から少し盛り上がってる。で、ちゃんと両サイド、溝が切ってある。排水口が出来上がるのが。これ、外までつながっている排気筒がありますよ。ちゃんと換気してたんですね。一発217キロの大砲の弾、砲座まで運んだんですよ。で、ここに大砲の弾を持ち上げる溶断機っていう、まあ、カゴみたいなものがあって、それをこう滑車で吊り上げてたんでしょうね。さっきの砲弾があったところですかね。そう。大砲が設置したんですね。こういう感じでこの大砲を設置してる。三浦半島側にこう寄ってから入っていかないと。
まもなく六川料金所です。料金が